ロアモスマンです。自宅の外からお送りします。今年のね2歳で僕おっと思ったね馬エカテリンブルクのお話ですね。エカテリンブルクの新馬戦の、まあ、通信簿みたいな内容でね、前回ねアブソルディスティスモっていう馬の通信簿みたいな動画作りましたら、すごくね反響ありまして、まあちょっとその勢いでね第2弾ってことで、エカテリンブルクの新馬戦僕はこんな風に思いましたっていう内容とね、あとエカテリンブルクをね語る上でね、やっぱりお父さんのブラックタイドの話、ビフォー秋田さんブラック、アフター秋田さんブラック、この話は避けて通れないので、それも今回この動画でしっかりお話ししようかなと思って、あとお母さんの、お母さんもねディラン・トーマス産駒の G1 馬ってことで、母系もねディラン・トーマスの肌って相当珍しいですから、血統的にちょっと面白くてね。でこの馬、僕今一番期待してるのは、ね、サリオスっていう馬なんですけど、この馬と今エカテリンブルクとねどっちかなっていうぐらいものすごく期待してる馬ですね。でこの馬の話をしようと思います。で、まあ、エカテリンブルクのねファンの方とかね気になってる方が多分 見てくださってると思ってるんでね、そういう方にもねまあへーって思ってもらえるような内容に したつもりです。一応ねちょっとリサーチもしましたんでね、ちょっと長くなる予定なんですけれども、エカテリンブルクのことをねもっと、まあ、好きになりたい方はねぜひぜひ最後までお付き合いいただければと思います。ちょっとねもう日が落ちてきて暗くて申し訳ないんですけども、もう早足でいきたいと思います。まずねエカテリンブルクのデビュー戦ね、 2000m のデビュー戦でしたね。豊ジョッキーで、まあ、スタート一息でしたね。もう出遅れ、まあ出遅れですよね、はっきり言って。そこまでひどくないですけども、スタートも行き足つかずにバタバタって感じ。馬がやっぱり競馬を全然まだねこう知らないですよね。でゆっくりゆっくりっていうか、まあ、ちょっとねもっさりもっさりみたいな感じで後方からの追走でした。大外ずっと回っていって、あの馬多分 2100m ぐらい走ってますね。でも多分スタミナあるんでしょうね。もう全然その距離は関係なかったみたいですね。1頭だけ、かなり長い距離走ってましたけども、4コーナーもぎこちなく回ってステッキ入ってもねビューンっていう加速力があるわけでもなく、正直かなり手応え的にも怪しかったんですけどね。それでもねやっぱゴール前ねこの馬おって思ったのはね、セッターレッドレービンをね競った時にね任しに行ってるんですよね。これは豊ジョッキーがっていうよりは多分馬が自分で任しに行った、そんな印象なんですよね。つまり勝負根性ってことですね。あれだけまあぎこちなくてもう本当に新馬らしい新馬の走り方、全然ね競馬をまだ知らない馬ですよね。それでもね豊ジョッキーがまあなんとかかんとかね4コーナー回ってまあ5サインを出すと少しずつ加速していって、ディープインパクト3区みたいなビューンっていう瞬発力ないんですよね、ブラックタイル3区って多分。北三ブラックみたいに長く癒しを持続して使う、そういう産駒が多くなるのかなっていう、やっぱりそういう印象なんですけども、ただやっぱりこれって相手を見つけたらそれを任しに行く勝負根性みたいなのは、あれはやっぱり競馬勝っていく上ですごく大事な要素だと思って、なので競馬っぷりは本当にまだまだだったんですけども、伸びしろっていうかポテンシャルがねすごく感じられる新馬戦で、思わずわこの馬面白いなって思っちゃったんですよ。でこの時点で僕はこの馬がねセレクトセールで1億5000万で取引された馬だとか、お母さんがイタリアの G1 勝ち馬だとか、そういったこと一切知らずに単純に競馬だけ見て、競馬っぷりだけでこの馬面白いと思ったんです。で血統を見てブラックタイド来た、北さんブラックの後の1期生ね、アフター北さん1期生ですよ。でしかも母父がディラン・トーマスで、まあ、ちょっとこの馬はこれハマりそうと思ってね、馬主さんがね、まあ、吉田勝美さん名義ですよね。でっていうことはつまりちょっとこういう言い方なんなんですけども、一口馬主クラブではないんですよね。なので結構馬主さんがねまあわがまま言えるっちゃわがまま言える気がするんですよね。まあ、それこそだから、まあ、ちょっと採算度外視で趣味的なローテーションなんかを組もうと思えば多分組めるんじゃないかなっていうね、一口馬主クラブのオペレーションとはまた違ったオペレーションになると思うんで、この馬とても期待してますけども、次走がね、これ収録してる時点で次走ハギステークス 1800m、まあ、サートルナリアがね今年勝ったレ、あ去年勝ったレースですよね。で1008のハギステークスから朝日杯フューチュリティステークスね行ってくれたら面白い。まあそれ勝つ前提で僕話してるんですけど、勝つか分かんないですけども、ただ、まあ、もし勝ったんだったら朝日杯フューチュリティステークス行ってくれたら面白いし、間違ってもホープフルステークス行かないでほしいんですよね。
もう2歳の時点で2歳で 2000m G1 って僕は負担が大きいだけで賛成できないんですよ。 2000m の新馬って下ろしてますけども、だからって言ってあの時期に 2000m の G1 をね全開で走る必要ってあるのかなとか思ってて、それはちょっとね、まあ、馬主さんがね吉田克美さんがどういうふうなジャッジするかですけど、まあでも次走のハギステークスをねやっぱり勝たなければ、まあ、これも全部ねまあ、無駄話になってしまうんですけども、まあ次走ねハギステークスちょっと楽しみにしたいなと思ってますね。とにかくこの馬楽しみしかないですね。そしてねブラックタイドの話しますね、アフター北さんね2015年に菊花賞を勝つわけですね。北さんブラックがでこの菊花賞の勝利を見て、種付けをしたのが2016年に種付けされて2017年に生まれた組、つまり2019年デビュー組なんですよね。でここ調べましたらね2015年は、種付ける150万で194頭種付けしてるんですブラックタイドって。ところが北さんブラック出た後2016年は種付けるを2倍にして300万にして101頭なんですよ。まあ約半分減ってるんですよね。で約半分に減ってるんですけども、でもね300万を高いなって言ってやめるような繁殖牝馬よりも300万ディープインパクト当時多分3000万ですよ。3000万のディープに行くような繁殖牝馬が10分の1の種付けの、ね、料金で北三ブラック級出るんだったらこっちの方が面白いんじゃないかって言って本当はディープ行くはずだったくらいのクオリティの繁殖牝馬がねブラックタイトに回ってきてる可能性ってあって、で実際僕はエカテリンブルクってそのうちの1頭だと思ってるんですよ。1個上はブラック、1個上はディープインパクトです。でバックトゥディープインパクトしますよね普通ならね。ところが北三ブラック出たんですよ菊花賞勝って。ってとこでバックトゥディープインパクトの予定だったかもしれない繁殖牝馬、少なくともイタリアの G1 勝ち馬が2016年はブラックタイド行ってるんですよっていう感じで、種付け頭数こそ半分になってますけども、種付け量300万高いなっていうようなクオリティの繁殖牝馬よりも種付け300万ディープの10分の1やんけっていうぐらいのスーパーなクオリティの繁殖牝馬が何頭か回ってきてるんですよ。ちょっと調べたらねやっぱ回ってきてるんですよ。例えばねプチノワールの2017とか、上がねローブティサージュですね、うん、お姉さんがローブティサージュで、あとシュガーハートの2017もいますね。北三ブラックのまあフルブラザーってことですね。っていう感じでそう多くないですけども、でもね何頭かノーザンファーム名義とか、あ、シャライファーム白老コーポレーション名義なんかで輸入繁殖牝馬、あるいは現役時代活躍した繁殖牝馬を2016年はブラックタイドに持ってきてるんで、頭数、種付け頭数半分になりましたけども、一部異常にクオリティの高い繁殖牝馬がついてるっていうのはねほぼ間違いないみたいですね。っていうところでね、アフター北三ブラックの第一世代っていう位置づけを僕はしてます。なので2019年ね、期待の新種牡馬はっていう話でね、まあ、期待の新種牡馬真面目に答えるとやっぱり絆になると思いますね。僕のお友達のエージェントの、ね、ミスター K もね、絆やっぱりパワーって産駒が、すごく評判高いし実際走りいいっていう話もしてます。で新種ボバーのリーディング新種ボバー争いはね、絆がやっぱり、一部第一候補ですね。でゴールドシップもねワンツー決めたみたいに、あの辺3で系やっぱ元気なんですけど、僕はねそのアフター北サンブラック第一世代っていう意味でブラックタイドをね2019年とても楽しみにしてるんですね。でいうことでね、ブラックタイドのまあその種付けもね、北サンブラックが出る前と後では集まってきてる繁殖牝馬の質がそもそもね決定的に違うのが何頭か混じってるっていうところを踏まえてみるとちょっと面白いかもしれないですね。そしてお母さんの話しますけど、お母さんのディラ、お母さんってディラントーマスさんくんのイタリアの G1 勝ち馬なんですよね。 2000m の G1 勝ってイタリアオークス G2 も勝ってると。ディラン・トーマスって僕3区ね何頭かね1歳の時イヤリングセールスプレップで、ね、見てるんですよね。オーストラリアに2011年にいた時にねディラン・トーマス3区何頭も見てるんですよね。僕のオーストラリアで働いてた牧場のボスがアイリッシュで、でクールマーコネクションでね、クールマーで生産したはいいけどもちょっと訳ありでうーんな子馬たちがね
こう島流しじゃないですよ、あのうちのボスはすごく腕が良かったから、ちょっと例えば足が内向しててなんとかならないかなとか、なんかある馬がジョン頼むよって言ってうちのボスのところに来るんですよ。で60頭ぐらい手掛けてる人でしたけども、半分の30頭ぐらいはクールモアからの予託でしたね。でその中にはちょっと訳ありなディラン・トーマスとか、ちょっと訳ありなデューク・オブ・マーマレードとか、ちょっと訳ありなヘンリー・ザ・ナビガレーターとかね、でちょっとどころじゃなくだいぶ訳ありなファストネット・ロックサンクとかね。ファストネット・ロックは2011年当時もうオーストラリアのリーディングサイヤーですから、って言ったって全部が全部スーパーじゃない。なんかやっぱりいろいろあって、ちょっと訳ありだいぶ訳ありなファストネット・ロックもいるわけですよ。そういうのが肩マーク C でね、つまりクールモアで生まれたよって C のブランドでね、うちのボスのね牧場に退去してくるわけです。20頭とか30頭ワンサが来るんですね。でその当時僕いて、デラントーマスさんはね 5,6 頭いたと思うんですよ。でよく覚えてるのがね、デイヒルなんですけど、すごくね足が長くてスラッとしてこうコンパクトなサンクが、もうどれもこれもみんなそう、あのファストネットロックなんかはやっぱスプリンターだし、ムッキムキのねボブサップみたいなムッキムキの体つきになるんですよ。当然うちのボスもそういう風に作りますしね、食わして食わして食わして歩かして食わしてでムキムキに作るんですけど、ディラン・トーマスさんはねどんなに膨らませようとしてもね膨らまないんですよ。もうそもそも体型がもうスキニーなんですよね。で足が長いタイプで、まあやっぱりねどっからどう見てもステイヤーの体つきでしたね。スプリントの体つきじゃなかったです。で85,000ドルとかでね、それでも売ったんですよ。だけどやっぱり当初の期待からしたらね、85,000っていうのは必ずしも高い値段かって言ったらそうでもない。凱旋門賞買ってキングジョージ買ってる馬ですからね、あのオーストラリアでは成功しなかったですね。ただお隣の国ニュージーランド、あそこはステイヤー大国ですから、ニュージーランドでは 3200m のオークランドステークス、オークランドカップか、勝ってる馬が出てるみたいですし、ヨーロッパではやっぱり 2400m 級の G1 を勝ってる馬が何頭も出てるみたいで、全然からっきしかって言ったらそうでもない。あのもう本当に長いところ専門で、あのちょくちょく出してる感じなので、サクセスフルスタリオン、コマーシャルスタリオンではない、もうもはやなんかクールモアにいるんですけども、種付けるさっき見たらね4,000ユーロですよ、4,000ユーロ。やっぱりねそんなにもう設定料金も高くないですよね。だけどまだ細々でやってる、まあ代表3区ですよね、お母さんね、あのファイナルスコア、あのディラン・トーマスの、まあ、代表3区の1頭ですよ。それをまあ買ってきてるってことなんですけど、そういう意味でね、ディラン・トーマスってやっぱりスタミナの塊なんで、3区はみんな長いとこ走るから、そういう意味でエカテリンブルクはおそらくね母系からスタミナがっつり受け継いでると思うんですよね。何しろディラン・トーマスの前はエルナンドですよ、ニニスキのニジンスキーノっつってね、あの本当に母系はねヨーロッパのねスタミナの塊みたいな血統構成なんで、ちょっと楽しみですね。やっぱり長いとこ走れそうな馬っていうのは僕はちょっと楽しみだし、そういう風にねディラン・トーマスの肌っていうのも大変珍しいけども、あの長いところはピンポイントで走る3区出してる種馬だから、ここも楽しみかなと思いますね。あのやっぱり他とちょっと違った血統構成っていうのも楽しみですよね。みんな金髪の肌とか、みんなディープの肌とか、もう最近同じような血統ばっかりでちょっと飽きてるって話を最近の動画でちょくちょくしてるんですけど、ブラックタイドで、まあ、血統構成ディープと同じですけどもね、やっぱりディープインパクト3区とは決定的に3区の性質違いますよね。バチーンっていう瞬発力のシュッっていう足よりは、長くいい足を持続的に使う3区がね、まあ、見受けられる。それが多分ブラックタイドの特徴なのかなっていう、横綱競馬、4角先頭の横綱競馬するような馬が多いのかなっていう印象ですね。なので、これねシュガーハートの2017ってねまだデビューしてないですよね。まあ北サンブラックの下だからって必ず成功するとは限りませんが、でもやっぱり期待はしてしまいますよね。あとこれねもう一頭ね、この、プチノワールの2017ね、ローブティサージュの下ってことでね、この辺がスタンバってるよっていう、まあ、2019年のブラックタイト3区ですね。でエカテリンブルクも次ハギステークスと勝ってくれりゃ、でどうですかね、朝日フィーチュリティステークス行ってほしいんですけどねっていう感じで、今年僕ね2019年の2歳でね、期待してるのは今サリオスと、エカテリンブルク、あと牝馬でね、まあ、この前も早々に重賞勝っちゃいましたけど、ウーマンズハートはとてもデビュー戦で期待してましたね。もう速攻で重賞勝っちゃいましたけどね、あの辺まあ正直毎回同じ勝負服でさね
毎回同じジョッキーでだとちょっと飽きるんでね、ゴドルフィンですよね、ウーマンズハートをゴドルフィンブルーってことで、まあ、ハーツクライスなんかはハーツクライスなんかですけども、ボケがやっぱりちょっとね、ダーレイのボケで面白いですし、やっぱりちょっとね、変化欲しいですよね。で、ゴールドシップさんからね、サトノゴールドもね、もうめちゃめちゃ面白いです、あの馬。あの、サトノゴールドの動画1個作ったんで、こっちか。こっちか。ね。じゃカード出そうかな。サトノゴールドもね、めちゃめちゃ調べました。もう、セールスヒストリーから。ああいう風に、もうちょっとね、他とはちょっと一味違う血統の馬とかね、こう出てくると、競馬もっと盛り上がると思ってるんですよね。はい、ということでね、あとね、2歳で言うと僕、フルフラットっていう馬めちゃくちゃ気になってます。森厩舎の。スパイツタウンさんとですね、めっちゃ速いですね。めっちゃ速い。小倉2歳ステークス出るっていう情報でしたけど、まあ出なかったです。でも、まあ、速いですね。はい、ってことで、今回ちょっともう暗くなってきちゃってね、すいません、見づらいかもですけれども、エカテリンブルクの、まあ、新馬戦の通信簿、ね、僕はまあ、5つ星で言ったら、まあ、やっぱり期待値も込めて、5つ星の5つ星ですよ。めちゃめちゃ楽しみですね。もう血統も楽しみ、走りも楽しみ、そしてアフター北さんブラックの世代の、ブラックタイル3区、すごい楽しみだってことをね、お伝えしたいと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。ちょっと暗くなってきちゃったんですけど、まあ、僕の家の敷地ですね、後ろ僕の家なんですけど、ガンマイクがね、非常に調子いいんでね、今後もね、屋外での、収録ちょっと増やしていきたいなと思ってます。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ。